いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。こちら発信機になります。発信機は感知器よりも先に人が火災を発見したときに、強く押すの部分を強く押すことで音響を明導させ、周囲に早期の避難を促すことができます。発信機を押していきます。これでですね、音響が明導する形になります。なお、こちらのタイプはですね、押し外すタイプになりますので、こういった形でですね、復旧かけることができます。